さて今回は動物さんをお招きする前にやることがあります。ピッカちゃんのいやらしい看板の撤去、これは水着だから健全です。来園者が増えた影響でね、お店やお手洗いの需要に応えきれなくなってきてるの。だからまずはそういった施設を増やします。動物だけじゃなくお客さんも大切だね。早く新しい動物さんに会いたいから、お店に関しては最初から完成してるやつを並べちゃうよ。レストラン、お土産屋さん、インフォメーション、お手洗いにジュースやコーヒーの自動販売機、ひとまずこのあたりを揃えよう。広い動物園だからね、入り口付近に施設をまとめるよりあちこちに配置する方がいいかなって考えだね。レストランには机と椅子も用意して、テレビもあるといいかな。これまた立派なモニターだ。なんで私たちが映ってんの。美少女見ながら食べるランチは美味しいかなって。早速こっちの施設群にも人が来始めました。これで入り口すぐの混雑もある程度は緩和されるね。続いてこちらの建物にも着手します。おお、これまた立派。歩道を作って ATM を設置、自動販売機も欲しいかな。ジェラートのお店も置いちゃいましょう。嬉しい施設がいっぱいだね。ここはどんな場所になるんだろう。うほほほほほ、ゴリゴリ。え、なんで急にゴリラ。急に。ここゴリラさんのエリアだよ。嘘でしょ。 ATM とか自販機は頭いいから必要かなって。あのね、立派な飼育エリアにゴリラさんもご満悦だと思うよ。そうかな。うわ、めっちゃジャンプした。体全体で喜びを表現するなんて、やっぱり頭いい動物だな。おーいおーい、この子はやんちゃさんみたいだね。怒って暴れてるわけじゃないんだよね。ゴリラ園にはいろんな要素を取り入れています。お食事どころでは毎日ゴリラさんたちが肩を並べて仲良くランチを食べる光景が見られますし、運が良ければお店でデザートに目を輝かせる可愛らしくも意外な一面に直面するかも。今日はお腹いっぱいだったのかな。遊べるものも充実、中には趣味を極める個体も出てきています。え、ゴリラすごい。お家の中は広々としたくつろぎスペース、ゴリラの繁殖を促す美少女のビデオ、こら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 と、まあこんな感じでゴリラさんたちには不便のない生活を送ってもらいます。それじゃあキリタン、動物紹介をお願いします。あー、うん、ズンゴリー。今回お招きしたのは西ローランドゴリラという種です。対となる種に東ハイランドゴリラがいます。先ほどご覧になった通り、ピアノを弾くのがうまいです。握力は500キロを誇るなどパワフルな動物ですが、性格はとても繊細で争いを好まず、ちょっとのストレスでお腹を壊したりもします。しばしばゴリラの血液型は B 型と言われますが、この西ローランドゴリラに B 型しかいないだけで、マウンテンゴリラなど他の種には A 型や O 型も確認されています。座ってるのかわいいな、ズンゴリー。あとはバナナですね。人工飼育下のゴリラさんはバナナが大好きですが、野生のゴリラの住む地域にバナナなんか生えてません。つまりドンキーコングの住処は人工島です。ねえ、これ大丈夫？落ち込んでない？ただ寝てるだけだと思う。実はゴリラは絶滅危惧種、人工繁殖はとても難しく、海外では野生の個体を守る活動が続いています。そういえばお胸ポコポコするよね。ドラミングだね。胸を叩いてポコポコ音を出すドラミングは以前は威嚇のための行為だと考えられていました。ただ最近はその音によって自分の体格を遠くまで伝え、争いを未然に防ぐためだという見方もあるようです。そっか、体が大きいほど低い音が出せるんだ。僕は体が大きくて強いからこっち来んなわってことですな。キリタンキリタン、これ見てちょうだい。水質マップだね。水色の円が浄水器の効果範囲だ。そうなの。お猿さんとゴリラさんのエリアの水がきれいにされてないんだ。でね、浄水器とか発電機とかスタッフの施設、お客さんはそういうのが視界に入るの嫌がるから、設置するなら隠したり離れた場所を用意する必要があるんだけど、毎度それって大変じゃん。確かに。
なので地下を作ることにしました。イエーイ。そもそもさ、この動物園のエリア一つ一つが広すぎるのと、浄水器の範囲が狭すぎるのとで、飼育エリアの直下にでも浄水施設を置かないと厳しいんだよね。こいつは盲点でしたな。そうと決まればガンガン掘っていくよ。地下への階段伸ばすよ。トンネル掘るよ。施設を置いて、こんな感じになったよ。なんかでそう。ここからゴリラさんとお猿さんの真下までトンネル掘って浄水器を設置したので問題解決。飼育員の休憩所や餌の保管庫も建てたから、スタッフの移動距離も短く済むようになるね。あとは入り口の大穴はそのままじゃあれなので、なんか適当に隠しましょう。地面を盛り上げて洞窟な感じにして、こうなりました。せめて一般道の真横に作るべきじゃなかったのでは。さあ最初に利用するスタッフは誰かな。ワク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 。素通りしてない？あれ？そうこうしてるうちに地下の施設が故障したぞ。スタッフを緊急手配したんだけど、いくら待っても来ないね。手違いで道が塞がってるとか、通れなければ来られないし。確認してみよう。大丈夫そうだけどな。仕方ない、地下に直接作業員を召喚だ。修理してくれたね。でもこの人たち、地上へ行くよう指示してみても地下をうろつくだけで階段登らないんだ。なんですと？こうなりゃ地上は地上班、地下は地下で人を雇って働いてもらおう。なんだその動物園。地下にも手を出した小春動物園、今後どうなっていくかは私も知らないぞ。計画性皆無だぜ。